何時やったっけ、何時やったっけ、40分やから8時に終わらず、よし。GSGK 見たけど黒島ってあのおしゃれってなんやねんそれ。黒島がおしゃれじゃないみたいな言い方は。あれめっちゃ楽しかった。何時に起きたの？7時に起きたけど、私いつももうこれ10分前で間に合うねんな、こんなんやけど。だから、まあ、10分前でいいかと思ったけど、なんかもう目覚めてもうたから5分に起きた。で、あの朝ごはんだけ食べて、今駄菓子のお土産ちょうだい。なんか食べたことなさすぎてアンジュさんの配信スタート出しよかったね。いや配信のあれで星溜まってたんよ、ちょうど。毎日やってたら毎日10ずつ溜まっていくから。ムーチョさんギフトありがとうございます。そうや、何しようかと思ったんや、このここの時間を変えるんや、忘れてた。8時20分から9時で公園やから、昼ご飯前、よし、オッケー。佐藤くんさんギフトありがとうございます。黒髪してましたね、アンジュさん、やばいですよね、ほんまに可愛い。黒髪やったらさ、若干さ、黒髪ではないんやで、あれ黒に緑のグレージュみたいな感じのやつが入ってるんやけど、いつもアンジュさん真っ黒にはせえへんよななんか若干青とか緑とか入れるよな、赤とか奇抜な色薄く入れがち。またユニクル気まんまじゃね、違うんだよ。星満タンにして全部投げたで、こっちに、ありがとう、アンジュさんの方にかと思った。あつ若干、私は髪ブリーチはしたくないけどって感じ。なんか一回やってみたいけど、もうブリーチはしたくないのに痛むから。今日は9月9日なので8ですね、金曜、昨日は、今日は土曜。あ、くしゃみ出そう、出へんかった。おでん屋さんギフトありがとうございます。黒島が染める前にアンジュさんが黒くしてます。だから中1じゃない、中2、自分で分かってない。やばここじゃなかったし、中2やで、染めれるわけないでしょ中1って言ってたじゃない、今
佐藤くんさんギフトありがとうございます。どっちかわからんくなるくらいの年齢ってこと。上田和樹さんギフトありがとうございます。佐藤くんさんもギフトありがとうございます。ちょっとさ、携帯の裏にさスタバのシール貼ってんねんけどさ、剥がしたい。昼公演の髪型教えてください。無理、秘密です。以上、決まってはいるで。まあルームスで若干おこれかもよみたいな感じは言ったけど、昨日の配信見ながらアンジュさん可愛い、もう可愛い、もうもだえてはないで、さすがに一人で可愛い可愛いってその一人で配信するときに言うてへんで、さすがに。あの画面の裏にくっつけてるんよ、画面じゃないわ、撮りたい。近所に夏休み髪金髪にしてた中学生いたで。いやそんなん何の意味があるんよ。ムーニーさんギフトありがとうございます。だってそんな一瞬で染めたところでっていうか、活動がそもそも NG やからな、髪の毛染めんの。中学生が、中学生はネイルと髪の毛は基本あかんねん、昇格しても。でネイルだけ夏休み期間はいいよみたいな感じやねんけど、モフニーさんギフトありがとうございます。ニヤニヤはしてるよ安心して、あ、アンジュさんこんなこと言ってくれてるってニヤニヤはしてるよだいぶ、けどもだえてはない、さすがに。トトエモンさんギフトありがとうございます。ジュース GK 見た？やった、あれ面白かった、ちょっと楽しかった。で、なんだっけ、髪の毛はさ夏休みだっけ限定で染めてもさ結局黒に戻すやん。で黒染めしたらもう入れへんくなるやん、色入りにくくやけど、だから痛むし、ちょっといいかな、一瞬外して。チョコナさんギフトありがとうございます。川崎の先生さんもギフトありがとうございます。よし、お、取れる取れる、いけいけ頑張れ。ほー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 、よし、わー取れた取れた。モフ兄さんギフトありがとうございますうん、週末だけ金髪にしてこい。だから中2は NG なの、中2は NG なんだよ。まださん、ほんまに初めましてフォローしました、ありがとうございます。今はでも染めんでいい、よし、赤は OK？ 赤も OK？ 赤いよ、なんだよね。高秀さんギフトありがとうございます。黒髪が可愛いでしょ、そうでしょ。まあいいか。よし。GSGK 猫かぶってた、あんなもんやで。じゃあこっちがおかしいだけ、あれが普通。もう黒島のことみんな猫かぶってるってバカにするけど、こんなもんですよ、こっちが異常なだけ。基本あれやからな、あれから下がるか上がるかしかないから。
間に合う。ねえ熊田さん、せいちゃんさんギフトありがとうございます。ほんまにおはようございます。駄菓子屋さん行ったことないって、えほんまに行ったことないね。あーさんギフトありがとうございます。なんかないっていうか行ったことはあるで、あるけど買ったことがない、食べたことがないね。なんか友達と行ってんけど、なんかほんまにわからんから、もう小学校低学年とかで、てあーちゃん小学校低学年とかでなんか数回行ったけど、なんか同じのしか食べたことなかった。友達にどれがいい、どれおすすめみたいな聞いたら、当たりが出るなんか動物のラムネみたいなやつ言ってたから、じゃあそれ食べようと思ってそれ買って、で、まあ、その日はそれだけにして、でまた今度行った時に10円チョコみたいなやつを食べて、だからそのそこら辺しか食べたことないの。だからそう、佐藤くんさんギフトありがとうございます。そうだからそれしか食べてない、駄菓子屋さんで。他食べたことないで。朝から元気やから、確かに朝そんな弱くないからな。走るってペンギンやった。あれ聞いてほしい、あのカバンがなずれてきててんよ。でこれこっち側にカバンがあるじゃないですか、でこっち側には何もついてないじゃないですか、じゃあ均等にならないんです。だから走ると傾くっていうか、ね、こっちの負担が大きいんですよ。だからこっちでバランスを取ろうと伸びるんですよ手が、わざとじゃないんですけどね。ピューンって上がっていく。どうも GSGK 見たよ。あとこっちの肩の袖ここが下がっていってたっていうのもある。だからああなったいつもはあんなんじゃない、やっぱり田中さんに絡んでいたね。そうだね、まあリサヒーだからね、基本リサヒーで仲いいから。待ち合わせ一人不安そうで可愛かった。いやだって誰もおらんもん。で、あの向こう側もう違うとこになスタッフさんおって、見たことある人、あおったと思って走っていったの。ならあっちだよって言われて、え嘘ってなってどこと思ったら、おったってなって走っていった。なる兄さんギフトありがとうございますね。リサヒーと田中黒島あるんですね。確かになる兄さんギフトありがとうございます。車できたで何の話だったっけ。カバンの上の方に重い荷物になると均等になってからか。ということ下潰れるやん。何分くらい、何分前、あ15分前とか、なんかあんまり早すぎてもカメラさんおらんかなと思って15分前にして、引きの画用カメラ、川崎の先生さんギフトありがとうございます。見つけた時の反応が良かった、来たってなった、やっと来たってなって走っていこうとしたらマイク落ちた。いやだってやっと来たと思ったんやもん、やっと来たもん。待ち合わせ誰かおったらもうちょっと笑ってると思うわ。私もやったーって顔して会いに行くからな。待ち合わせ基本どうもこんにちは。何分やったっけ。8時、みなちゃんと一緒に来て田中さんに起こしてやろなわけ。ちからくんさんギフトありがとうございます。なわけとか言って反応するからそうやと思うやんな。反応しやんとこ。なんか子供への対応みたいな感じで考えてるけど、めっちゃ GSGK またされてたのに F 間違え、
そう、間違えた。雰囲気で書いたら間違った。マジで迷ったら人に道聞ける？うん、聞ける。私あれやで、校外学習みたいな時に全然リハで決めるのとか言ってなかったのに、なんか実際行ったら誰も聞かんくて、人に。で私が全部聞いてた。すごくね？全部聞いたよ。マキコさんギフトありがとうございます。セイくんさんもギフトありがとうございます。すごくね？全部聞いたよ、すべて。んならなんか子供やのにめっちゃなんかスカウトみたいな人みたいな間違われて、あすいませんみたいな感じで過ぎていく女の人とかおった。佐藤くんさんギフトありがとうございます。チカラくんさんもギフトありがとうございます。なんかもう最近の子供は全然ね、全然ねえとかじゃない。制服やで、制服っていうか体操服やで。体操服全員何やったっけ、5人全員で5人くらいやけど、4人か分からんけど。佐藤くんさんギフトありがとうございます。スカウトやと思う？そういうのが聞けないのが人見知り。いや初対面はいけるよ、もうこれから会うことないやんだって。そう、会うことないやんだって。全く同じ道歩いててもその人と会う確率はほぼないやん。街で声かけられてもうまく断れる？うん、断ってたけど、あのひかるちゃんと歩いてる時にひかるちゃん無視してたやん。あ、無視したらいいんやと思って無視するようにした。なんかさ申し訳なくてさ、すいませんって頭下げて戻っててんけどさ、あのあれよ、ひかるちゃんがもうガムシで歩いてたから、あもう無視がいいんやと思って、そう無視にした。せいちゃんさんギフトありがとうございます。積極的に聞くタイプですか？道？道は聞けるよ、誰も聞かんかったら聞くよ。そらだって聞く人おらんもん。にょろにょろさんギフトありがとうございます。そうだから無視がいいんやと思って、なんかね、そんなさ今までさ小学生やからさ、ナンバーに夜に歩いたことなんてもないわけだから。だからそんな無視とかのあれが知らんからさ、そうかも必要よな。ヨシさんギフトありがとうございます。それでいいやと思って無視にした。ファンの方は逆になんかわーってなりそう、ありがとうってなりそう。知ってる人やったら、じゃ全く知らんさ、何アイカさんファンとかの方が急に来てもあー誰やろうってなるけど、けど全然自分見知ってる人やったらわーってなると思う。川崎の先生さんギフトありがとうございます。ただあんまりよろしくないから長話はしやんけど、今日公演やん、完全に忘れてた。だからこの時間なんか、なるほどね。ブラバレさんギフトありがとうございます。めっちゃポッキーって書いたアイコンの人おる、しかも両手広げてる。おもろ、なんかキューピーちゃんみたいな手の角度してる。おはようございます。明日が最終ですね。明日最終5時起きやん。え、しかも5時にから配信やから5時より前に起きなあかんやん。やばい、5時より前に起きなあかんやん。誘惑に引っかかってる、見たことある。やばいやん、おもろ。見たことあるんやったら助けたりや。おもろ、そんな可愛い
いい頭ってなんやねん。おけめ変えよう。なんとなく。ヒロさんギフトありがとうございます。うえー、見て肩すごい肩。ありえへん方向見てない肩。肩の上部分ここにあんねんけど、これここな、ここに来てんねんけど。やばくね。そうなんや。上田和樹さんギフトありがとうございます。ナンバーでメンバー見かけても声かけしないのが俺のジャスティスって何？アイソレーションの練習。アイソレでもこんなことしやんくない？エグいわ、もう肩ここ。オウミさんギフトありがとうございます。トトエモンさんもギフトありがとうございます。肩柔らかいよね。面白い。でもこの行く人は行くじゃん、できる人はできる気がする。せいちゃんさんもギフトありがとうございます。あ、正義。じゃあジャスティスって叫んでる人は正義って叫んでるってこと？めっちゃおもろいやん。そうやったんや。正義って叫んでたよなあの人は。おもろ。しかも唐突に何かあるたびに正義って叫んでた。おもろすぎやろ。ジーニアスって呼んでる人もいるしな。誰を？佐藤くんさんギフトありがとうございます。劇場で勝利。ほんまに多分な、多分やねんけど、あれスポキンメンバーで配信してたやん。だからあれかも、なんか弱まったんかもしれん、分散されて。佐藤くんさんギフトありがとうございます。なんか分散されて弱まったから配信できんみたいな感じかと思った。なんかいつも配信できるけど今日の最後の枠だけできんかったから、もうあれかなーと思って。それまでの枠とその最後の枠で違ったことが、他の人が配信してるっていうとこしか変わらんかったから、それかなーって。昨日諦めてまこちに投げた。おい、なんてことしてるんだよ。せめてアンジュさんに投げろよ。なんてことしてるんだよ。なんでまこちなんだよ。置いとくんだよそういう時は。おいも、おいおい、ゆうじさんギフトありがとうございます。公演後メンバーいっぱい配信してるやん。どういうこと？ああ、いや知らんよ黒島に聞かれても。 Wi-Fi も切ったねん。切ったけど無理やってん。電波ない時にどうしても移動できひんよ。だって配信できるとこなんか決められてるもん。ハマる星はほのちゃんに投げています。なんでやねん。おりちゃんさんギフトありがとうございます。せめてそうするんやったら言わんようにしたら。本人に言うことではないと思うけど。新幹線に乗って東京から、ああ、ありがとうございます。そう、電波がね近いよね劇場、まあ、知っての通りだから無理やねん。せいちゃんさんギフトありがとうございます。君がしたんだよ、悪くなったじゃなくて。もう3回目ですよ、完全に読まないんで。おはようございます。
今日会社の上司連れて行く、やば、給料上げてって言っとくわ、誰か言ってくれたら。おもろ、会社の上司おもろすぎる。あ、8期に頑張ってほしいので。なるほどね。会社の上司、 OK、 会社の上司、名札に会社の上司ですって書いてきてくれたら給料上げてって言っとくわ。じゃあね、コメントが見えへんねん。劇場のね、そう、劇場の回線の問題、これはどうしようもないんです。字一個でかくしようかな、見えへんねんな。あー、ファンになったが正解だと。なるほどね。まあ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 、お給料上げる方がいいかなと思って。この方に上司の方いますかって。おもろ、せいちゃんさんギフトありがとうございます。なんか最近アンジュさん配信多い、まあイベント中やからかな。出ないだっけ。川崎の先生さんギフトありがとうございます。あ、そう、ショールームの設定のどっからやったっけ、配信違うな、違うわ、社長でも連れていかんと。給料はなかなか、あー確かに、上司は上司でもってこと。昨日のアンジさんの配信遅かったけど見れたの。うん、お風呂上がって、あの乳液塗ってたら、乳液っていう顔に塗るやつがあるんですけど、あれ塗ってたら配信始まったからって言って見てた。どっからやったっけ、いつも忘れるねんな。あ、ごめんなさい、よし、中くらい、よし、上司の評価が上がれば給料は増えるかも。確かに今日配信、うん、なんたら側の席になりそうだから顔見しますね。前側とかかな、欲しい。おはようございます。何やったっけ、アンジュさんの昨日の配信見て何か言おうと思った。ジョイスに公園行く言うたら残業させてあげて。オッケー、言うとく。オリちゃんさんギフトありがとうございます。今日のアンジュさん、今日もアンジュさん可愛いやろなーって。可愛いよ、黒髪可愛い。もうそらそうやで、黒髪ではないんやで、あの若干違う色なんやけど、可愛いってなったよ、可愛いってコメントするか悩んだよ。うわ、どうしよう、これどうしよう、コメントしようかな、でもなんかなーと思ってせえへんかった。で、何やったっけ、なんか分からんけど昨日も可愛かった。しおりさんギフトありがとうございます。うん、可愛かった。直接話すよりはハードル低い。え、全然配信の方が苦手、私は直接の方がマシ。なんじさんめっちゃ話したいって言ってくれてんねんで。けどなあれやねん、黒島があれなんよ、距離を取るから。そう、距離を取るからね、黒島は。だからあんじさんもね、あれなの、話しにくいんだよ。頑張って心がけてるねんで。じゃあ他の人で練習しようと思って学校行った時にね、あの話しかけやすいオーラがどういうものなのかっていうのをね、研究して頑張ってやってるんですよ。でも変わってるかなんかわからんやん、そんな
知らないじゃないですかね。他人で練習するのは臭い。いやだってそうやん、だってそうでしょ。今日もみおちとおもくろで面白い夫婦するんですが、みおちとペアやったら面白い夫婦するわ。ただな、誰か分からんねんな。いや分かるけど見てない。アンジュさんの公演になかなか当選しません。どうにかしてください。頑張って根気よく行きましょう。他人で練習しよう。バカなさん IP えぐすぎやろ。あ、呼んでもた。呼んでもた。名前見やんと呼んでもた。大見さんギフトありがとうございます。先輩、後輩に距離取られる先輩はいけない。え、だからね、あの昨日の配信で思ったんそれや。昨日やったっけ、この前やったっけ覚えてないけど、アンジュさんも一応人見知りらしいです。でも人見知りなのにめっちゃ話しかけてくれて、何の話するか。あ、そうそうそう、あ、じゃあそれはあるねん、考えてはあるんやけど、流れってものがあるやん。そうだから聞いてない。あのアンジュさん、じゃそもそも考えてな、根本に戻るで。え、もうあと10分もないやん。根本に戻るで。黒島が勝手に急にアンジュさん可愛い好きって言い出しただけっていうことは、アンジュさんが頑張って話しかける必要はどこにもないの。わかる？川崎の先生さんギフトありがとうございます。え、ほんまにな、推しから近づいてくれるのやばいよな、ほんまに可愛い。頑張って来てくれてるのに黒島が固まるからダメなの、わかる？ちなみに好き、え、やろやろ、わかるでしょ、わかるよね、みんなそうだよ、だって可愛いんだもんね。そりゃそうだよ。あ、自分好きになってくれる後輩が、あ、確かに嬉しいかも。いや、でもさ、でもさ、人見知りやとしてさ、自分にさ後輩がさめっちゃ慕ってくれたらさ、そらなんかしたいけどさ、めっちゃ考えなあかんくなるくない？いや嬉しいけど、けどね。ね、嬉しいけどね、嬉しいけどさ、忙しいのにアンジュさん、うさくちゃん隠れるねんって言って、もうあの実際に会ったら隠れないんで。青黒の混ぜる振りがみんな、あー、これ確かに考えすぎないと思うけどな。それはそうやと思うよ、それはそうやと思うけど、それにしてもさね、後輩と話しますか。うん、一応そんなめっちゃ喋るとかはない。え、そうだと思うけど、タイミングにもよるくない？なんか嫌なタイミングで来たらさ、しかも毎回ってなったらさ、若干さってなるくない？からね、いいタイミングを探す練習もしてるんですよ一応。けど無理やねん、分からんねん、なんでタイミングなんかさ分からんくない？え、でも昨日の謎が解けた。なんでアンジュさんは、なんでアンジュさんはロッカー開けて2往復くらいして帰ったんやろうと思ったら、あのリボンを探してたみたいです。その謎が解けました。じゃ気になってたんです。ライブ終わったらまた会えたらって感じかなって思ってるけど、え、とりあえず頑張って、私はユニットの方を進める。ユニットをさ、まあ、大人の方に喋ったから、そうだからね、全部うまくいこうとし、あー、それはそうやねん、それはそうやねん。だから自分は考えすぎるから、考えすぎてないように作ろうことだけでもしようと思って、それもしてるんだよ。でもダメなの。黒島最近解禁しよう、アンジュさんの配信。川崎の先生さんギフトありがとうございます。なんかかわいそうになってきた。ちょっと待って、読もうかな、なんかずっとギフトばっかり、かわいそうになってきた。しゃあないから一回だけ追加してあげるわ、4度目の正直やで。なんかもうかわいそうやから。あー、イケホノが携帯吹っ飛ばしたんはあれ、踊ってて飛んでいったらしい。あれおもろすぎ、びっくりした。いやーって言ったから、え、ワンちゃん上におるファンの人かなとかも思ってん、女の人の声やって、なんかゴキブリでも見たんかなと思って、なんなら
雪花が踊ってて携帯バーって飛んでってであれ怖かったおもろ、そう思ったより飛んだよな。せいちゃんさんギフトありがとうございます。めっちゃおもろかった、お互い好きなのに言い出さないカップルみたい、おもろおもろ両方言わんからな、雪花おもろすぎてびっくりした聞いたことない声してたもんギヤーって言うからどうしたんかと思った何事か思ったら、そう愛華さんの声っぽいなと思ったから愛華さんやと思ったけど、愛華さん着てるの見たことないしなと思って、あと3分です、やばいやばい。ランキング見ます。13位が鉄宮さんありがとうございます。12位がせいくんさんありがとうございます。うん当てる11位がベイさんありがとうございます。10位がブラバラさんありがとうございます。9位がおりちゃんさんありがとうございます。8位がチョコナさんありがとうございます。7位がワンタンメンさんありがとうございます。6位じゃあ、当てる当てる、6位がモフニーさんありがとうございます。5位がマキコさんありがとうございます。4位がトトヤモンさんありがとうございます。3位がサトくんさんありがとうございます。2位がナルニーさんありがとうございます。1位がムーチョさんありがとうございます。ありがとうございました、ムーチョさんギフトありがとうございます。昨日はマコチに投げたから今日星投げてよかった、サカタンのヤンキーめっちゃおもろかったで、誰がヤンキーいじりやったやろな。愛華さんの前髪崩せますか、無理っす、ちょっとさすがに。次の配信は、8時20分から9時です。あアイコン変えてた、おもろ、あと2分、あと2分、次そう10じゃあ8時20分から9時です。そう誰がヤンキーやねんの言い方がな、あれめっちゃおもろかった、坂田おもろいでめっちゃそうヤンキー暴れてピーポーピーポーなった笑った、それなめっちゃおもろいねんけど、誰がヤンキーやーっつって帰っていった後にやったからな。あやみちゃんもぐもぐしてた、いいやん、私はもぐもぐしないじゃあ朝ごはん食べてんけど20分も待てない、まあ星だけ集めておいといてはい、ありがとうございました。メロンパン食べよう、メロンパンそんな食べたことないかも、食べたことないやつ多すぎやろおもろ、あんたって返さない、朝はパン派、うん軽く食べれるから頑張って大丈夫、乗ったよ、変わった、でもあと1分しかない、おーおーっていうか停止マークついてる人おったんや、知らなかった、あ頑張れ頑張れ、ありがとうございます、頑張れ頑張れ、星集めて待ってます、あーありがとうございます、8時、あーさようなら。